強い台風10号が日本列島に迫っています。気象庁の予報によると、台風は27日以降に強い勢力で西日本から東日本にかけて接近する恐れがあります。25日午前9時時点で、台風の中心は日本の南にあり、1時間に30キロの速さで北西へ進んでいます。台風は今後発達しながら北上し、27日午前9時には一時非常に強い勢力に発達する見通しです。28日午前9時頃には四国沖へ進み、近畿、中国、四国地方を直撃する可能性があります。台風の進路はまだ定まっていない部分もあり、西日本から東日本の広い範囲で接近する可能性があります。最新の情報に注意し、十分な備えをすることが重要です。